牛丼が
ダルダドスイです。白色担当のあです。紫色担当ラブです。私たち白系大のシンデレラです。よろしくお願いいたします。実はケミカルリアクションにお越しくださり本当にありがとうございます。ありがとうございます。めちゃめちゃ久しぶりの3ホール超楽しかったです。ありがとうございます。ありがとうございます。本来なら私たち2本で基本は終わりなんですけど、今日は特別もう1本あります。正規の3本回しです。すごい。しかも全部25分やから、そうめっちゃいい日。そうだね、多分全曲聴けるんじゃないかな。1時間15分ほど1時間15分ほどライブをしてるということで、なので最後の25分もみんなの目に焼き付けてほしい新曲もある。そうやばいよ、新曲ある。そうなんです。なのでその新曲を発表してみんなを盛り上げる会場はどこですか？クラッパーさんです。クラッパーさんでワルプルギスさんに出演させていただきます。お時間が6時35分、18時35分ね。はい、結構鬼回しなんですけど、皆さんもついてきてくれたら嬉しいです。お待ちしてます。そして私たち多分もうみんな知ってる方が多いと思うんですけれど、6月30日
初のワンマンライブがヨギボホリーマウンテンさんでございますので、さあみんなあるでしょ。もうチケット買ったよって方もまあちらほら見えるけど、買ってないっていう人もいると思うので、はい買って、はい買って、はい、今挙手した人はみんな絶対に今日買ってください。全部手売りチケットのみ、紙チケットのみになっているので、あ、やばい、もうギリギリだ、ネット通販とか思ってもないので、なのでこの物販の機会一回一回を逃さないようにしてくれると嬉しいです。お待ちしてます。お待ちしてます。それでは今日もまだまだ楽しんでいきましょう。それでは以上、私たち初見です。